はい、今日はこういうターゲット、シューティングレンジで打ってみたいと思います。こうやって12枚の的が、起き上がって、それを、打てばターゲットが倒れる、でそれの合計の、タイムを、競います。使用する銃は、ハイキャパ 5.1、ゴールドマッチです。それでは始めたいと思います。よし、どうだ、同じか、13秒切る。なんと、もう、くそもうちょっとだな。うっそ、はあ、ダメだ、ダメだ、全然当たんない。
12秒12。やっぱ慌てて打っちゃダメなんだね。やっぱりちゃんと狙わないとダメ。精密射撃なんだよこれは。はい、今日はこんな感じになりました。正確さと速さを求められる、競技なので、ちょっと苦戦してしまいました。焦るとサイティングが甘くなって、外してしまうというのが、多かったので、確実に、一発で仕留められるように、どんどんちょっと練習していかないとダメかなって思いました。また、このハイキャパなんですけども、ちょっとこういうバレルがグラグラしたりする部分もありますので、こういうところも改善して銃のその集団性能も上げて、なおかつ練習も積んでやるのがいいのかなって今日また思いました。今日はまた最後まで動画を見ていただいてありがとうございました。また次回何か企画を考えて動画をアップしたいと思いますので、その時はよろしくお願いいたします。それではまた。